意外に2音って取りづらいんですけど、どういう風に取るかっていうのが基本はさっきのクローゼスペースでしょ。こっち側は絶対ここにあると、相手がこう絶対こう向いてくることで、2音取るときは一番いいのはこういうとこういうお尻のこのパンツのところを持っていくと、これでもう相手こっち来ないんですよ。来ないです。でこれでこうやって押さえる。でここがもう来ない。これも要は両方こういうクロスフェイスの要領でこうすると、ここだけ持っとけばこうやってもうこの段階で2音なんです。で注意する点っていうのは脇これ必ず締めましょう。締めながらこう乗せる。